おはようございます。画家のぎそです。今日はですね、もう一回初心に戻ってですね、アーバーを描いてみようと思います。リンゴですね。リンゴを描いてみようと思います。本日もよろしくお願いいたします。で、過去に上げてるんですけど、ちょっといまいちやったんで、もう一回チャレンジしたいなというふうに思いまして、もう一度やろうと思います。で、まずね、リンゴね、こう見て、ほら。艶がすごいでしょ。拭いたってください。必ずね。拭いたってください。キュッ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 。で、今日はもう背景がない状態で描いていこうと思います。そうするともうテッカデカなるでしょ。テッカデカやで。もう必ずこうティッシュとかでね、キュッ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 とこう拭いてあげたりとかすると、非常に艶が出てまいります。で、この艶を描くことと、で、よくこう、初心者向けにリンゴを描いている多分理由というのは、いくつかあると思うんですけど、例えばデッサンめちゃくちゃ光った。デッサンなんかで、描く場合っていうのは、ある程度暗い色をしっかり鉛筆デッサンとかでつけれることができるというのと、あとはこうゴロッとした球体ですね、球体。で、こう皆さんこう真上から見てもうたらわかると思うんですけども、完全なる声援ではないですよね。で、ちょっとずつこう面があるの分かります？少しずつ面があって見えるんですよ。真上から見たりするとね。こうやって全くの球体ではなくて少しこう斜めになっているであるとか。で、こういったところをやっぱりこう描いていくということをしていくんですね。で、透明水彩の場合っていうのはプラスアルファやっぱりこう重なりですね。このなんかこう、黄緑色みたいなのとか、こういったものを描いていくことによって、黄緑とか絵の具の重なりとかっていうのをすごくこう勉強することができます。というのでこう適しています。で、角度をね、どういうふうに置こうかな。今日は見ながら描こうと思いますので、例えば、こういう大きな面と、少し面があって、で、ここの大きな面と、ちょっとちっちゃめのこの斜めの角度があったりとかして、で、これを、例えば、ここの大きな面を真正面に持ってくるよりちょこっと斜めにしてあげた方が光をですね、ある程度光の方向とかを考えて光を当てた時とかに、大きな面になります。ちょっとモチーフよりも大きめに描きますね、今日ね。今日ワトソンという紙を使用しております。で、もしこれが、例えば箱状のものに入っているとしたら、まずこういう箱状のものがあって、こういう角度があって、こういう角度があって、こういう箱のものに入っていると仮定したならば、どういう箱に入るかなと。こういうような意識を、で、上の面であるとか、四角いね、こんなん書かなくていいんですけど、こういう意識を持つこと。意識を持つことが非常に大事なんですね。こういう風になって、こういう風になって、折れている。こんな風に面取りと僕らは言いますけども、面で捉えてあげて、ここから下に下がるとか、ここから奥に入るとかっていう面を捉える。で、それに、全くの球体よりも、リンゴというのは意外と適していて、少し面が見やすい。だから多分初心者の人に向けて描くモチーフとしては結構適切、よく使われるのかなという気がいたします。で、下手なんかね、これも本当はもう気持ち長い方が円で、意図的にちょっと長くしておきました。で、こちらの光というのは、どうしても動画を撮影しているので、このパレットにも光を当てているので、この蛍光灯が映っています。この蛍光灯。で、これはもう申し訳ございません。だからここの光なんかは描かなくてもええかなと思います。ただし、ここにちょっと反射光といって、少し明るく映っているんですね。で、これを背景なしの場合は、気持ちモチーフにこれぐらいの感じで、ちょっとすみませんね。何もない状態で、ちょっとだけこの光を少し当ててあげるぐらいの意識で描いてあげたりすると立体が非常に出てきます。これも多少描いていいかな。でも一番の光はここかなとかっていうことでですね。で、鉛筆の腹を使って、形を取ります。で、影
どうしても今もこちらの光も入っていますけど、大体主としてはこちら、こちらからの光というのをちょっと強めに描いていって、ほぼもう側光という形ですね、にしようかなと思います。どうしても室内なので、影が二重にこちら側からも薄く光が当たっていたりとかする光も映ってしまっていますので、そういったところは自然な感じで描いていけばいいかなと思います。余分な線は消します。先ほどの面取りは意識ですね。意識を持つということ。余分な線を消し、ここがハイライトやでっていうところは、しっかり覚えておいて、鉛筆もいろんな種類あると思うんですけど、消しやすいB ぐらいがいいかなと私なんかは思ったりしています。ではいきなりいきましょう。でその際、例えばちょっと黄色みがかっているなとかっていう色があるならば、少しパレットに出しておいてもう不安やと思いますので、ちょっともう緑に近いような感じかもしれないね。このぐらいの色。そして赤ですね。どの赤かな。この辺りの赤かな。カドミウムレッドとちょっとクリムソンレイキを入れたような赤。こんな感じかなと思います。で、透明水彩ということなんで、なぜ透明水彩かっていう名前かっていうと、やっぱり透明に重ねていって、透明を生かしながら描く。どういうこと？ちょっとハイライトなんかは硬くなってもええので、でちょっと輪郭の方っていうのは背景を描かないとなってくると、あんまり濃くしすぎないようにしながら、よいしょ。よいしょ。で例えばちょっと下の方行くとちょっと緑みがかっているなと。よいしょ。この辺なんか黄色いのがちゃっと見えてますよねとかね。ここにね蛍光灯の光も入ってるんで、それは今日はちょっと忠実に写実的に描いていこうかなと思います。ここの接地面なんかねもうだいぶ明るくなっている。でこの段階ぐらいでちょっと赤とかをビュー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 入れながら、下のこの下地というかこの、黄色みがかっている色とかを消さないようにしながら、完全に消さないようにねしながら、ビビッとな赤で端の方まで行き過ぎないようにする。難しい。でここなんか一回奥に回っていくんですね。で確かに見るとすごく輪郭暗くなってますけど、若干明るくなってるんですよね。でそういうのは後で描くとして、よいしょ。で色面としての稜線と呼ばれるようなっていうこっからね側面にギュッと入っていっている感じが見えるんですね。皆さんになかなかそこが写真ではなかなか伝わらないところなんですね。でここからまた一回下がるんですよ。グッとか大きな面があって側面に入っていくとか。見えないわよって感じですか。見ようとしないとね実は見えてこないんですよね、これってね。桃みたいやね。もっと濃厚なこの辺というのは、特にこの辺というのは濃厚な赤。このくらいで一応まだ影とかは描いてませんけど、2層目以降で描いていこうと思いますので、一回乾かしましょうか。自然に乾燥させるのが一番ですけど、距離を離して、真ん中あたりからわーっと外の方に。
ね、少しこう輪郭のところにこう濃い色が溜まってきたら、また少しね拭き取ってあげて、というような1層目の下地が出来上がりました。次はちょっと影ともう少しこれをゴロッとさせるような仕事をしていきましょう。ついてこれてます？大丈夫ですか？10分ほどです。ウルトラマリンブルーと、ほんの少し茶色入れて、ウルトラマリンブルーと、まず大きく、背面にある大きなあれを入れてあげると。少しね、中に入ってきてもいいので、で、輪郭のところって水だけで、ほんの少しね、よいしょ。それでもなんかエッジが強くなってくるようやったらティッシュなどで拭き取ってあげてください。そして、ちょっとリンゴの方も中の方ですね、もっとこう濃くなっていて。まあ、いわゆるセカンドウォッシュとかっていうね、まあ、2層目という感じですね。だからその1層、2層みたいなのは、やっぱりある程度こう意識してあげる方が、透明水彩っていうのは綺麗にいきますよね。で、明るいところっていうのは水をある程度多めにしながら、チュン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 。この中でもね、赤もただペタペタって描くだけじゃなくて、ちょっと濃く見えるなとかいうところがあったら、少しこういうの差し込んでみたりとかして、かなり水で薄めて、形が下の方で側面にこう回ってけ、少しずつ細なってて細なってて回ってけというような気持ちで描いてあげて、もっとね、この辺なんかもっと濃いぞと思ったら、もうね、ちょっとこのクリームソンデー液みたいなのちょもっと濃いぞ。ちょっとこうなんか青みがかっているような赤みたいなので、この側面のところですね。2層目がで、まあ、この辺りから少しですね、細い筆とかも活用しながら、ここのところのへこんでいる感じですね。で、ね、結構緑色、黄色感じますわね。よいしょ。カドミウムグリーンみたいな色かな。一番手前側のとこね。よいしょ。現在20分経過です。で、接地面があって、2層重なっている影のところというのがありますよ。よいしょ。ね、この水もこちらの方にちょっと濃く。よいしょ。という感じで、落ちた影を描きました。ちょっとここの影が乾く間を待って、ちょっと例えばこういうところの輪郭の光っているとこなんかね、ちょっと拭き取ってあげたりとかして、ちゃんちゃんと。ね。
こういうとこなんかも、こうね、こちらの方にも少しこう光って見えていますぜとか、ここの際のとこちょっと光らせますぜということで、ちょっとこうね、球体がゴロンチョさん。ね、少しこう光って見えてますよとか、ここのとこなんかも少しね、光ってますよっていうのをこう水だけつけた筆で少し拭き取ってあげたりしてください。ね、この接近のところなんかも少しね、こうピュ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 、よいしょ、ピュピュピュよいしょ。で、ちょっと、3層目ということで、ちょっとずつ書き込みをしていきましょうね。カドミウムレッドみたいな色かな。で、やっぱりこう、初心者の人にはこういう重なりみたいなのから最後、日常からこう見ているものですよね。もうしょっちゅう見てるでしょ。もうリンゴなんてね、見たことないっていう人多分ね、あんまいないと思うんですよ。いたらぜひコメント欄で教えてください。私見たことないちょっとね、そのコメント完全無視しますので、はい。ね、もしかしてね、一人ぐらいいるかもしれない。多分いないと思うんですけど、この辺なんかだいぶね、濃厚になってきているなとか、あとはやっぱ観察しながら、この、リンゴの球体に沿っている、なんていうかな、ちょっと紫ぐらいの濃さ欲しいね。赤だけで貫けるかと思ったけど、ちょっと欲しいね。なぜこんなにね、こう、リンゴが描かれるのかというと、まあ、おそらく先ほど言ったような、意味合いと最後にこう、みんなが知っているモチーフをもう一度再確認するというかね、形とか、自分たちが思っているこうね、リンゴというものを描きながらも、あれちゃうやんか、あれこうなんかとかっていうのを、こう、確認しやすいというかね、そういうために多分やっているんじゃないかなと。おじさんは知りませんが適当に喋ってますが、多分そんなことなんかなと。でちょっとこの辺なんか黄色がこうね、あるんじゃないかなと。僕の絵はそんな受験に適さないかもしれませんけどね、お受験の方はちょっと申し訳ないですけど、なんかこう参考になる部分は自分で参考にされて、もし予備校などね、学校など通ってはる方は、そういう先生の話もちゃんと聞いてくださいね。ちょっと白なんかも入れていってみましょうかね。ちょっとこうね、少しピンクみがかっているなということで、不透明感を使いながら、ここでもいいかね。すみません。笛吹き少年がやってまいりました。一番難しいのは側面に入っていくところですね。ただ書かないというわけではなくて、書くんですが、ちゃんと回っていけるかどうか。ピピピピ笛吹き少年がおりますね、我が家にね。圧倒的にね、ここの際に回っていくところが圧倒的に難しい。ちょっと不透明の感じにして、ちょっとこう、この辺りとかの黄色も少しこうですね。前の方がぎゅっと前に出てくることを祈りながら。かといってこう、球体みたいなのが今度は損なわれてきたなというか、ゴロンとしたね、重さみたいなのが損なわれてきたなみたいなになったら、またそちらに戻って30分経過。どうしても写真と
違って見えるかもしれませんけど、僕はこう目の前に置きながら今日は描いてますのでね。ちょっとヘタのところを描きましょうか。まあ実際もうちょっと短いんですけど、よいしょよいしょ。よいしょ。いやー、よく観察することですよ。この点々書いてはるのって感じですよね。何こうね、難しくないかもしれないけどね。という感じで、あと残り最後の、ちょっとこの辺がなんかあれやね、ぐっと出てこんね。最後の描き込みは完全にちょっと乾かしてから始めようかなと思います。ちょっとこういう影のところのエッジがちょっと強くなりすぎたな、特にこう奥の方に抜けていくような形というのは、少しこうやってね弱くしてあげて、特に奥の方というのはモチーフから遠いところっていうのはこのエッジが弱く見えてきますもんね。少しこう水かなんかで拭き取ってあげて、ゴシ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 、よいしょ。これ一回ちょっと完全に乾かして最後の描き込みをしていこうと思います。まだ描くの？それでは最後の描き込みをしていこうと思います。ちょっとね、ここなんかちょっとやっぱ白すぎましたね。でちょっと余分な線とかは完全に乾いている状態で消してあげてくださいね。正直誰もが受験を経験した人なら通るこのりんご道ですね。りんご道？ギリギリのとこまでね、どこまでこの、側面の色を暗くできるか。こういうところちょっとこうエッジが強いかな思ったら、少しですね。まあ、少しこう不透明も入ってきながら、こう手前の方のこのね、なんかある点々ね。で、こういうところがこう、手前とかはしっかり描いてあげたりとかすると、少しこう前に出てきたりもする一つになりますので、まあ描けるんやったら描いてみても。まあこの辺りぐらいでね、ある程度髪もねどんどん傷んできますからね。ただやっぱりこう皆さんの経験の中で
一回水彩画もどこまでいけるんだということを挑戦してみることは非常に価値のあることだと僕は思います。あとは悩んだりした時とかですね。昔はこれぐらいやったけど、今やったらこれぐらいまで描けるようになってるぞとかね、わかるような。輪郭がね、回ってってほしいしね、ぐっと前出てきてほしいしね。そんなことばっかり考えながら今描いております。かなり濃厚な濃厚な水彩画とはなりましたし、かなり書き込んだ、リンゴにはなりました。スフマート技法っていうんですけどね、輪郭を少し1ミリずつぐらいぼかしてあげて、ポンポンポンという感じでございました。まだちょっと濃いな。しつこいですね。取りすぎてしまうのもちょっと怖いんですけどね。ちょっと汚くなった。よいしょ。このぐらいでいいかな。ということでございました。約45分ぐらいですけど、真剣に書いた、いかがだったでしょうか。見てたらもっと書きたくなってくるね。はい。皆さんもぜひですね、一度、なんとなくわかります。四角いものに入ってて、この面もこうなって、側面に入っていてとかっていう意識と、絵の具の構造ですね。ちょっとここからくてもよかったね。構造みたいなのとかが、少しですね、透明水彩絵の具による、構造みたいなのを、ちょっとここは濃くなりすぎたか。構造みたいなのを、ちょっと明るくなりすぎたか。ちょっと明るくなりすぎたか。意識して、今日は進めてまいりました。初心者の人、ぜひぜひ、秋、リンゴなど果物からスタートされてみてもいいんじゃないでしょうか。本日もご視聴ありがとうございました。この動画良かったという方、ぜひ、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた。